神戸臨港線の兄弟です。2003年に、JR 貨物の神戸臨港線は、廃止をされたわけなんですけれどもね、2005年になりまして、神戸の新副都心と言われてます、ハット神戸の、開発の工事中にですね、掘削している途中、この8基が兄弟が出現したというわけです。いずれもこの兄弟この字型になってまして、幅が7メートル前後、高さが 5.6 メートルから 3.6 メートル、2つが一対になってまして、4箇所の高架を支えていました。でこれちょっと、この橋台の下に潜って撮影も後でしてるんですけど、下にはですね、舗装された道路が通っていまして、当時のことは忍ばれます。でこの橋台の存在はですね、旧国鉄時代の資料にもあんまり記載がなくて、神戸市の教育委員会の文化財課の調査で、やっと解き明かされたというわけです。神戸港はですね、明治元年に開港しまして、当時は小規模な埠頭が数本しかなくて、貨物量の増大に追いついていなかったということで、輸送手段の改善として明治36年1907年に灘駅から神戸税関までの約 3.3 キロの臨港線が開業をしています。でこの映像にはちょっと映像からは分かりにくいんですが、レンガの刻印からですね、この橋台がその当時作られたものであるということが明らかになったといいますから、100年を経って、この綺麗な状態なわけですから、当時の、レンガの製造技術の素晴らしさ、それから施工技術の非常にこう素晴らしいところがこの一つ一つから伺えるような気がします。この橋台、港神戸の都市計画の一翼を担って、神戸は大貿易港へと発展していく、過程を見つめ続けてきたわけですけど、その後、1950年代の終わり頃になりまして、北側に、幹線道路が、できるということになりまして、地盤がかさ上げされ、この橋台が役割を終えましてですね、1960年頃に埋め立てられたと言われています。以後40年以上経って、ほとんどの人の記憶から忘れ去られていたわけですけれどもね、こうしてハット神戸の工事に伴って、人目に、ついたわけですけれども、この橋台残念ながら、わずか1年ほどでまた埋められてしてしまいましてですね、人々の記憶から忘れ去られていく存在になっています。こうして映像で見るのがなかなか少ないと、見られるのも少ないかなと思います。